これ波です。ことに どうしましょうかね。はい、ということでね、奥久石山に変更します、はい、早速登山あるある回収しましたね。まさかの通行止め。あ、やっぱ調べんといかんのよな。そしたら降りれるよ。書いてるね、全面通。おかしいな。お腹すいた。おかしいな。今大豊町にいます。お腹が空きました。はい。これミニです。はい、これ波です。うわ、登れんかもしれん。もうお腹いっぱいです。帰ろうか。帰りますか。もう時間も時間なしで、はい、帰りましょう。やっぱりお風呂だ。10キロあるようですね。あれ、戻ったの？どうせお風呂だよ、また。はい、お風呂でございます。10キロお風呂だ。いやマジか。あ、戻ったよ。戻ったりなったり戻ったり。あ、戻ったわ。お風呂がだんだんなくなるんでしょうね。でしょうね。なんか怖いな。まあ12時43分で通行可能時間の間ですね。13時50分まで通行可能らしいんで行けますよ。行けます。うん。はい、オフロードになりましたよ。まあ 8.5 キロぐらいのところで。はい、戻りました。はい、オフロードじゃありません。コンクリートやけどボコボコって感じやね。そう、コンクリートやけど、
激しく揺れております。画面が申し訳ありません。俺も揺れてますからね皆さん。みんなで揺れてる、車も揺れてる、私も揺れてる、カメラも揺れてる。これオフロードであります。オフロードで、おすごい揺れ方でした。オフロードになりました。オフロードになりました。多分ね7キロぐらい後登山口まで。騒動になりました。なりました。見え見え見え、ほれ、ああ繰り返すんやね。これはこうやって奥に誘うんやね。まだいけますよ。そうそう、もうやめたいなって。いや今からね、もう騒動になるから。大丈夫？大丈夫じゃないかもしれん。帰れるの？帰れるかな？お風呂の塗ってはなくなるはずよ。嘘。あ、舗装道見えましたよ。繰り返しとる。すごいぞ。ドバーン。いやー、45度の傾きましたね。これ、やばいぞ、水が漏れちゃう。これ、消えた。しんどい。しんどい、しんどい。あ、しんどい。しんどいよ。これすごい。やばい。これやばい。これやばい。これいく？これやばい。いや、俺も最悪撤退あるだと思ったの、もうすでに。今回は、ひばり食堂へ行くという動画になります。今回はひばり食堂に行っただけの動画になります。これ。奥食いしは、奥すぎるな、これ。これは、うちの車では厳しいぞ。これは車高の高いアウトドア車じゃないとダメだ。四駆。やばい。それパンクせんかな。やばいやろ。ああもう舗装道出てこんなった、もしくて、もしかして、もしや舗装されました。なんか橋を渡った前後は舗装道になりますね。走りやすい。お風呂だのね、走りやすいと言っています。もう壊れました。この人はもう壊れました。めっちゃ走りやすい。すごい。おかしいです。揺れんだろ、ほらこの人も揺れてますけど、壊れてます。これ走りやすいわ。あらー、よかった。おかしいです。もうちょっとマシ。どうかな。お風呂のに精神をやられてしまった。岩石の上に乗ってます。あれ行けますかね。あれなんかへこんでないですか。あれは20センチぐらいなんかボコッとなってますけど、行けようか。皆さん事件です。こんだけ高さありますからね、皆さん。さあ、いけるのか。チャレンジです。いかんね。せーの。いかんのよ。せーの。スピードいたら。いきました。皆さん、これ編集でね、ものすごいカットして登山のシーンに映るんですけどね、この映像の100倍ね苦労してます。100倍です。同行者が1人増えました。人は全くいません。あれ、食いしん坊山頂だ、間違いない。うわ、車で行こう。でもこのままあそこはね、車で行くぞ。もう行けそうな乗りだな。ありましたよ、食いし山荘でございます。死ぬとこだった。死ぬとこだった。
到着しました。登山口になります。さすがにおにぎり食わんね今回は。すごいな、駐車スペースはもうめちゃくちゃある。あります。ただ来れるかどうかは車次第と。普通の車でも来れますね。立川食石山山荘。立川か。立川。覗いてみます。失礼します。お、すごい。しっかり山荘。めちゃくちゃ立派な山荘ですね。登山口はこちらの鳥居の後ろになってます。行きましょうか。奥食石山登山開始と。すごい2倍ね。2倍ぐらいの。はい、山ぷポイントまで40分と。はい、うん、稜線に出る感じやね。そうですね、了解です。山頂まで約70分になってますね。了解です。林道に出まして、また登山と。ああ、こういうタイプの登山道あるよね。ある、うん、多い。登山道は相当快適やね。うん、いや広い広い綺麗、うん、雑草もないし、うん、あ、さあ林道合流しまして、ちょっと林道歩くんすね。登山道がちょっと見当たらないんで。登山口はね、うん、合ってるね。合ってますね。なんかすごい切り株みたいな感じ。ほんまじゃ。切り株に見えるね。見えるよね。木の木片に見える。切り株。うん。はい、林道。よいしょ、はい、はい、左の登山道ね。入ります。入りましょう。またあれ、何かこれ出ちゃう。人工林抜けそうですね。ブナ帯になってきました。はい、上がってきましたね。わあ、眺望見える。あの正面に見えますのが白髪山だと思われます。あの高い方ですね。手前にもやっぱピークあるんですけど、その後ろのなだらかなやつが。日当たりがええけ、生えとるね、草が。ねえ。うん。これ、夏、泳ぐかどうか。どうでしょうね。大矢を巻いてます。山頂じゃな、こんなこと。すごい。わお。わお。
すごいな。ねえ。剣山系だと思われます。左巻き。お、来ました。ポイント。ポイント来ました。竜王峠登山口へ、はい。ここから来るんでしょうね。なるほど。竜王峠ですね。なるほど、竜王峠はここになってます。はい。はい、ここから山頂まで。30分。30分ですね。了解です。うん、険しいな。クイシヤマ岩多いっすね。結構アクティビティな山になってます。出た、この稜線歩いて終わりという感じですよね。うん、あ、尺投げありますね。うん、岩清水、吉野川源流88箇所巡りって書いてある。64番あれ山頂ですね。看板見えます。さあ、ラストの登りです。すごい、めちゃでかい。やばいね、これ四国のへそやね、これね。本当にもう360度山、ね、うん、崖ですよ、これしか。すごい、大佐山、五岳山、山頂から剣山系見えてます。すごい。はい、西側は石津山系でございます。
さあ山頂行きますか。三角点あります。これが山頂、これが三角点です。オフロードは歯食いしばったけど山頂はいいね。山頂は最高です。食いしばりが解けましたね。今からまた食いしばるんよ。食いし山だけに。食いし山だけにね。行きと帰りは歯を食いしばる山と。そうです。食いしばって。歯に。じゃあかんなるかもしれない。じゃあ帰りましょうか。はい。はい。食いし山でした。山でした。奥ね。奥ですね。うん。いやー、眺望はもう抜群だったね。眺望最高。ただここの登山口までは歯食いしばることになりますんでね。うん、皆さん、うん、ぜひとも食いしばって登ってみてください。山頂には絶景が待ってます。はい、はい、降りてきました。ゴール。はぁ、あ、おう、リング最終章。怖い怖い。サダちゃん、どうした？浅かったね、思って。うん、確かに埋められとんやない。怖いやん。トイレに行っといれ。トイレに行っといれ。サダちゃんに気をつけてよ。どうでした？トイレだった。ああ、ボットントイレだった。ああ、ボットンって言うかいね。全然もう登山家なら普通のトイレですね、それ。暗かった。ちょっと。でも、ティッシュペーパーあった。素晴らしい。トイレットペーパーありました。素晴らしいです。はい、トイレレビューでした。使ってね。はい。まあ、ここまで来れたらね、皆さん。さあ、帰りますか。帰りましょう。イェイ。もう慣れたもんですね、オフロードもね。これね。うん。止まっちゃった。逃げました。ピーって言うたね。うん、そりゃびっくりするよな。しかもこんなとこ人来るんや言うて。舗装道やっと見えたよ。登山口から1時間、うーん、1時間15分、最初から最後までオフロードでございました。ご視聴ありがとうございました。